心配しなくてもみんなすぐ私のことなんか忘れる一致団結して本番に向かうそれが終わったらどっちにしろ三年生は引退なんだからあの先輩とてもそんなふうにったけど今この世とって一番いいのはか伝えてほしいとあ先輩が深くてさまああんたもさ後悔のないようにしなさいよだったらなんだって言うんですか先輩は正しいです 部のこともコンクールのことも全部正しいでもそんなのはどうでもいいですアスカ先輩と本番に出たい私が出たいんですそんな子供みたいなこと言って子供で何が悪いんです先輩こそ何で大人ぶるんですか全部分かってるみたいに振る舞って自分だけが特別だと思い込んで先輩だってただの高校生なのにこんなののどこがベストなんですか 先輩、お父さんに演奏聴いてもらいたいんですよね誰よりも全国行きたいんですよねそれをどうしてなかったことにしちゃうんですか <laughs> 我慢して諦めればバルコンサルなんてそんなのただの自己満足ですら <laughs> しいです <laughs> 待ってるって言ってるのに諦めないでください <laughs> 後悔するって分かってる選択肢も 自分から選ばないでください <laughs> 諦めるのは最後までいっぱい頑張ってからにしてください私はあすか先輩に本番に立ってほしいあのオールで先輩と一緒に吹きたい先輩の言う子が聞きたいんです<笑><笑>